なんか琵琶湖の釣りしてるみたいだな。電気屋さん行きたいな。帰り寄ろうかな。あ、これ食ってないか。食ってない。あ、食ってるな、食ってる。よっしゃ、乗った乗った乗った。おっしゃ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 。ああ、よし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 。おー、スタッカーワイドやっぱ効いてんな。いや、よきよき。